日本シリーズ第3戦予告先発伊藤将司対東晃平。阪神の先発マウンドに上がるのは阪神伊藤将司投手。6月15日の同育佐先発では7回1失点と好投した。その時と同じく舞台は甲子園。チームは1勝1敗とイーブンなだけに、何としても勝利したい一戦だ。対するオリックスの先発は東晃平投手。6勝0敗とシーズンでは負けなしと勢いのある投手だ。ただ交流戦での先発経験もない。ウエスタンでは対戦機会のある選手もいるが、阪神にとっては厄介な投手になるかもしれない。甲子園3年生、最低でも勝ち越しは頼むよ。糸正も打線も頼む。糸正頼みました。絶対試合作るまんまさし。糸正なら大丈夫でしょう。明日は非常に重要な試合で、明日勝つとあれのあれに大きく前進します。伊藤進む投手を打線が先制して援護することが肝心です。個人的に一番嫌な相手が来た。データないから怖い。糸正頼んだ。糸正頼むで7回無失点とかやってくれたら神。やっぱり東なのか。まだ全国的な知名度はないと思いますが、いい投手なのでここで名を打ってほしい。糸正さんなら安心できる。初回から打線爆発でいこう。糸正頑張れ。この2戦でほぼ決まる。勝てるかな。勢いはもはやオリックスだしな。甲子園糸正は多少調子悪くてもそこまでめちゃくちゃ崩れることはないと思うから、とにかく打線頑張れ。とりあえず近本中のつないで中軸で1期に返そう。東崩したらあとは糸正がどうにかしてくれる。マジで打てるビジョンがまみえん。逆に糸正が打たれるのも想像つかん。セリーグの1差1糸正氏 VS 実は小森で一番安定感じある東、これ楽しみだ。東がいくら良いピッチャーとはいえ、日本シリーズ初先発で甲子園初戦託すのは中島さん、なかなかすごい決断したな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。